ようこそサウンドデザインラボへ DK です。今回は2022年最新版おすすめのソルダーレス、おすすめしないソルダーレスやっていきたいと思います。今回の解説のポイントは3つ。1つはおすすめのソルダーレスで、もう1つはおすすめしないソルダーレス、そしてあと1つは作るのに必須あると便利な工具。これまで過去2回おすすめのシールド、パッチケーブルの特集はやってきたんですけど、2回ともシールドとパッチケーブルを合わせて紹介していました。それもあってかコメント欄でおすすめのソルダーレスはありますかと聞かれることも多かったし、今いただいているボード制作依頼のほとんどがソルダーレスケーブルを使っています。ということもあって今回はソルダーレスケーブルに限定しておすすめするものしないものを徹底的に解説していきますので、ぜひ最後までご視聴よろしくお願いします。またこのチャンネルでは機材の使い方や音作りに役立つ情報もたくさん配信してますので、気になった方はぜひ今のうちにチャンネル登録とグッドボタンをよろしくお願いします。ではまずはこちら。まずはおすすめのソルダーレスケーブルから解説します。一つ目は親入れのソルダーレスケーブルです。おすすめのポイント一つ目は、なんといっても安心と信頼の親入れ性なところ。これは DK が親入れの犬であることを差し引いても十分おすすめできます。ハイクオリティなケーブルはシールドでもパッチケーブルでもオーディオライクになる傾向があります。これが結構楽器をやる方にはネックになるポイントで、オーディオライクになりすぎて楽器っぽさが消えてしまうと、いい音なのはわかるけどこの音嫌いってなることがあるんですよね。その点親でのケーブルはどれもハイクオリティであることは間違いないものの、しっかりと楽器っぽさが残るんで嫌な感じが全くしません。そしてさらにおすすめのポイント2つ目は、作りがしっかりしててトラブルの心配がないところ。ソルダーレスケーブルを使うにあたって一番心配なのはトラブルが起きないかです。ケーブルとプラグの接触もさることながら耐久性も重要で、使ってるうちにすぐ断線するとかプラグからすっぽ抜けるようじゃお話になりません。まず今のソルダーレスケーブルってどれもケーブルとプラグをネジで固定するものがほとんどなんですけど、親入れのソルダーレスはスパナを2本使ってプラグ全体でケーブルを締め上げるんで、すっぽ抜ける心配はまずないし導通不良も起こりません。 DK もこれまで製作依頼分を含めて下手すると1000本以上のソルダーレスケーブルを作ってきたんですけど、製作難易度は親入れが一番簡単で、実際ケーブルのカットとか適当でも親入れのソルダーレスなら一切トラブルが起こりません。ただ一つ気をつけてほしいポイントもあります。それがソルダーレスの割にプラグがでかいところです。実は個人的に一番おすすめしたいソルダーレスは親入れのものなんですけど、使用頻度で言うと高くありません。というのも親入れのものはプラグが大きすぎるからで、スイッチャーが入ってギチギチに詰めてあるボードだとどうしても大きさがネックになっておすすめできないんですよね。なのでボードはできるだけコンパクトにギチギチ詰めたい方はこの後に紹介するソルダーレスを使うのがいいと思うんですけど、実際ボードのサイズを上げてでも使う価値はあるケーブルなんで、音にこだわりたい方はボードサイズを大きくするか、使わないペダルはボードから外して親入れのソルダーレスを使うのがおすすめです。続いておすすめするのはフリーザトーンのソルダーレスケーブルです。おすすめのポイント一つ目は、こちらも圧倒的にクオリティが高いところ。正直現在のソルダーレスケーブルは親入れとフリーザトーンの2強というか他に選択肢がないと思ってます。もちろん他のメーカーからもいろいろなものが販売されてるし、この2社よりも安いものもたくさんあるんですけど、クオリティに関してはどれもこの2社にかないません。そして親入れにはなくフリーザトーンにあるおすすめのポイント2つ目は、プラグが世界一小さいところ。耳が早い視聴者さんはもう知ってると思いますが、このソルダーレスはこれまでのソルダーレスと同じものではありません。これはこれまでのものからさらにサイズを小さくした新しいソルダーレスケーブルです。従来のものでも十分小さかったフリーザトーンのソルダーレスなんですけど、それがここまで小さくなってます。しかもこれがおすすめのポイント3つ目なんですけど、小さくなった上にプラグキャップが樹脂製のものに変わりました。これ何がいいかというと、プラグ同士をくっつけてもグランドループやノイズが発生しません。これまでもボード診断会なので、プラグ同士がくっつくとトラブルの原因になるから話しましょうって解説してきたんですけど、このプラグを使う場合はむしろ積極的にくっつけてどんどんスペースを埋めてください。ほんとね、今フリーザトーンのソルダーレス使ってる方は無条件でこれに変えるといいですよ。それだけでノイズが消える可能性があるくらいこのキャップは画期的です。そしておすすめのポイント4つ目は、ついにフリーザトーンが SL 両用プラグを出したところです。これまでフリーザトーンのソルダーレスは S と L でプラグが分かれていました。実際プラグは共通だったんですけど、キャップが S と L で分かれてたんですよね。それが新しいソルダーレスになってからは1本で S と L どっちでも使えます。前回の動画で SL 両用プラグはトラブルが起こるのが当たり前って解説したんですけど、作ったのがフリーザトーンですからね、ついにそのセオリーが崩れる日が来ると思います。あと最後にもう一つおすすめのポイントがあります。それがリペアパーツが一緒に販売されること。従来のソルダーレスだとネジをなくしてどうすればいいのってなったことある方多いですよね。このチャンネルにもソルダーレスのネジなくしたんですけどいい解決方法ありますかっていう質問を何度もいただいたことがあります。これまでのソルダーレスだと色を変えるための後付けキャップは売ってたんですけど、ネジは売っていませんでした。それが今回の新しいソルダーレスではネジと樹脂キャップが一緒になったリペアキットが同時発売されます。もうね、新しいソルダーレスはどんどんネジなくしていこう。なくしても売ってるから。おそらくネジの長さは前のモデルと一緒だと思うんで、旧モデルでネジをなくした方もこのリペアキットは使えると思います。ただそんな画期的なこのソルダーレスにも一つだけ問題があります。
それはまだ発売されていないことです。でも正直他社が同じようなケーブルを作ったらこんなのトラブルが起きるから様子見だよってなるんですけど、作ったのがフリーザトーンなところと画期的なところが多すぎるんで、使う前から十分おすすめできるケーブルです。とはいえ使う前からおすすめとは何事だとか、実際本当にいいのかよってご意見もありますよね。ということで次回実際に使って徹底解説しますので、見逃さないためにもチャンネル登録をしてぜひ動画をチェックしてください。あと、なんで DK はフリーザトーンが一番じゃなくて親で推しなのって疑問もあると思います。それは DK が親での犬だからではなくて、個人的にはフリーザトーンのケーブルってちょっとハイファイすぎると思ってるからです。ただこれは本当に好みの問題で、こんなことを言いつつもボード内の配線はハイファイすぎるくらいのものを引き回すのがいいとも思ってるんで、フリーザトーンのソルダーレスが親指に劣るという意味ではありません。音は両者候補つけがたいんですけど、このサイズの違いは大きいんで、今後はフリーザトーンを進めることが多くなるかもしれません。と、ここまでおすすめするソルダーレスケーブルを見てきたんですけど、ここで紹介したものが2強で他は選択肢に入らないとはいえ、その中でも特におすすめできないケーブルもあります。ではどれがおすすめできないのか、続いてはこちら。続いてはおすすめしないソルダーレスケーブルを解説します。一つ目はジョージエルスのソルダーレスキットです。これは1回目のおすすめするものしないものでも紹介しましたね。まだ売ってたんだ。おすすめしないポイントは何といってもトラブルが多いところ。以前にも解説した通り、このプラグのせいでソルダーレスの普及が遅れたんじゃないかっていうレベルでトラブルが多いです。おすすめしないポイント2つ目は言うほど安くないところ。まあトラブルが多いって言っても安ければ仕方ないかっていうところもあると思うんですけど、このソルダーレスキット、なんと親指のものよりも値段が高いです。となると選択肢には入らないですよね。まあ今ソルダーレスの選択肢が無数にある中であえてこれを選ぶ方はいないと思うんですけど、最初に紹介してから2年以上経ってるんで改めて紹介させていただきました。続いておすすめしないのは安いソルダーレスキットです。安いもので言えば結び、トーンギーク、フェニックスなどいろいろありますが、どれもおすすめできません。このチャンネルではよく安物を買うのをおすすめしないのは知っていただいてると思うんですけど、何も安物が憎いとか安いからダメと言ってるわけではありません。安物をおすすめしない理由一つ目は品質に難ありというところ。トラブルが起きやすいのはもちろん使い勝手が悪いこともあります。さらにおすすめしないポイント二つ目は音も良くないというところ。実際こういうソルダーレスってお財布にはすごく優しいと思います。特にフリーザトーンのソルダーレスキットなんて5本分で1万円を超えるんで、そんな金額ケーブルにかけられないよって声があるのもよくわかります。となればフリーザトーンくらいの品質で値段は結びとかトーンギークと同じものがあればいいのにと思いますが、残念ながらそんな製品はありません。あればフリーザトーン自身がやってると思います。このチャンネルでなぜ安物を勧めないかというと、品質はある程度値段と比例するからです。確かに中には品質は大したことないのに値段だけが高い製品もあります。でも手頃な値段で買えるものが値段も品質も高いものを超えることはありません。正直音さえなればいいとか、ライブとかせず家で弾くだけだから品質とか気にしないっていうのであればこういうものを使うのもいいと思います。ただそんな状況でも安物をおすすめできない理由がもう一つあります。それがペダルのポテンシャルを十分に発揮できないところです。皆さんも楽器屋で試奏していいと思って買ったのに、家とかスタジオで弾いたら全然良くなかったっていう経験をしたことがありませんか？これには様々な要因があって、例えば試奏に使ったギターとかシールド、あとアンプなんかが大きな要因ではあると思うんですけど、コードに入れた際、他のペダルとの相性も要因の一つだとはいえ、つなぐパッチケーブルも十分な要因になります。で、安いソルダーレスをおすすめしない理由が品質も音も悪いじゃないですか。となればあの良かったと思った音を再現できない十分な理由になるんですよね。こういうことが起こった時、多くの方はやっぱりあっちの歪みの方がいいかなーってペダルを買い替えたり新しいペダルを探したりすると思うんですけど、こんなことばっかりやってたらいくらお金があっても足りないですよ。まあね、こうやってああだこうだ言いながらペダルを買うこと自体が一つの楽しみなのは DK も嫌というほど経験してるんですけど、それと同じくらいここを頑張っていいケーブルを使うだけでこのペダルめっちゃいいじゃんってなる経験もたくさんしてます。なのでボードを組む際は以前の動画でも解説したように、電源とケーブルだけはいいものを使ってあげてください。と、ここまでおすすめしないソルダーレスを見てきたんですけど、ハンダ付けでケーブルを作るならまだしも、ソルダーレスでケーブルを作る場合はちゃんとした工具を使わないとトラブルの原因になります。ではどんな工具があったらいいのか、最後はこちら。最後はソルダーレスを作るのにあると便利な工具を紹介します。一つ目は剪定バサミです。これはあると便利というよりもはや必須の工具です。皆さんの中にはケーブルを切る際ニッパーを使う方も多くいると思うんですけど、ソルダーレスを作る上では絶対にダメです。今すぐ剪定バサミに変えてください。というのが剪定バサミのように2つの刃がずれてるものと、ニッパーのように2つの刃が重なるものとでは切る構造自体が違うからです。ニッパーは対象物を押しつぶしながら切る構造になってます。
そうするとどうしてもケーブルの断面が潰れて、そのせいでプラグの中のピンにうまく刺さらなかったり、刺さっても接触不良を起こしやすくなります。よくソルダーレスの製品レビューでケーブルがちゃんと刺さらないとか接触不良が起こるって書いてあることがありますが、そういう場合は十中八九ケーブルをニッパーで切ってます。これ製品が悪いんじゃなくて作り手が悪いのに、こんなこと書かれると売り上げに影響があるじゃないですか。ほんとメーカーがかわいそうですよね、ワンコンとか。というのもあってケーブルを切るのには剪定バサミを使ってほしいんですけど、これ普通のハサミはダメですよ。すぐ刃がダメになります。あと Amazon のセールで2000円以下のこじゃれた剪定バサミがよく出てるんですけど、これ試しに1個買ってみたんですよ。でも全然切れなかったんで、買うならいかにもイケバナ用の見た目をしてるやつをおすすめします。もう一つおすすめしたい工具はスティック型の電動ドライバーです。おすすめはみんな大好き熊五郎お兄さん推奨のパナソニックミニックです。ソルダーレスを作るときって特に L 型を作る際、結構グッと力を入れてキャップを押さえないといけないんですよね。でその状態でネジ回すのって割としんどいじゃないですか。そんな時も電動ドライバーならボタンを押すだけなんで簡単に作ることができます。ただこういうのってほんと便利なんですけど、結構いい値段するんですよね。でも楽器弾いてるだけだと毎日は使わないじゃないですか。しかもスティック型って結構トルクが弱いんで楽器用に向かないものも多いんですよ。ドライバーを使うことが多い箇所ってエフェクターの裏蓋を開けるのが一番かなと思うと、裏蓋を外すのも簡単にできるミニックが一番おすすめです。ただそんなミニックもソルダーレスを作るだけなら大きすぎるところには注意が必要です。ソルダーレス専用で用意するなら DK が以前使ってたワオスティックみたいなペン型の電動ドライバーの方が作りやすいかなと思います。そして最後におすすめしたい工具はケーブルチェッカーです。これは音作りが出してる簡易型のチェッカーでもいいし、ベリンガーのごついチェッカーでもいいし、工業用のテスターでも構いません。とにかくちゃんと導通してるか確認できるなら何でもいいんで、こういうのを一つ用意してケーブルを一本作ったら必ずチェックするように癖をつけていただければと思います。これやるだけでほんとトラブルなくなるんでおすすめです。さて今回の動画いかがだったでしょうか。今回はソルダーレスのおすすめするものしないもの、あると便利な工具を解説してきました。最近は多くのボードがソルダーレスケーブルを使ってます。制作以来でもたまにハンダ付けでって言われると身構えるぐらいソルダーレスの方が多いです。ほんと信頼性もハンダ付けと変わらないものもたくさん出てきたし、やっぱりサイズが小さいっていうメリットはかなり大きいんで、ぜひ皆さんもこの動画を参考にケーブルをソルダーレスに変えてみてはいかがでしょうか。ではこの動画が面白かったよとか参考になったよとか、俺が長年使ってるお道具箱に入ってたハサミの切れ味なめんなよ、俺はこのハサミでケーブルバッサバッサ切ってやるぜと思っていただいた方は、ぜひチャンネル登録と高評価、ツイッターのフォローもお願いします。動画作りの励みになります。さて今回の動画は前座です。次回フリーザトーンの新しいソルダーレスケーブル特集をお見逃しなく。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。